3度の重音で指のくぐりもあり、回転させるようにシートラーを弾きます。これがポイントになってきます。皆さんこんばんは、かなかなです。カノンの重音のレッスン後半戦ですよ。先週のレッスンしっかりマスターしてもらったかな。今日は難易度が上がるけどついてきてくださいね。さあ今日のレッスンはこの部分です。3度の重音で指のくぐりもあり、メロディーを美しくつなげていかなければいけませんよね。3度の重音がこのように続くと音がバラバラになってしまったり、ハモリの中の音が大きくなってしまったり、こんな感じに汚くなってしまいがちなんです。これではダメですよね。前回の前編のレッスンで連続した重音の弾き方を解説しましたが、今回はくぐりも入ってきて少し難しくなります。詳しく分かりやすく解説していきますね。まずは最初の部分、シレドシのところですが、ここは前編レッスンのコツでできるところです。覚えていますか？いい手のフォームでブラブラポン、高音を響かせるために深い打鍵で、ハモリは浅く打鍵します。ハモリを深く打鍵してしまうとこの高音が響きませんので気をつけてくださいね。一度高音の部分だけ弾いてみましょう。これが響くように中の音、ハモリの音を入れていきます。浅い打鍵でいきましょうね。最初の3の指の C は次のハモリの音でまた C と弾くので、少しだけ早めに上げて準備をしておきましょう。さあそして次です。 C からラソに行く時のくぐりですよ。この部分です。ここが難しいんですよね。ここは親指でしっかりと支えながら回転させるようにシートラーを弾きます。シーラシーラのそれだけの練習をしてみましょうか。この時にこのシが短すぎないように、スタッカートにはならないように注意してから移動しましょうね。次に早く指を移動させようとして短くなりがちなんです。こんな感じになってしまいがちなんですよ。またくぐった後のラーも5の指で弾かなければいけないので、小さな音でふにゃっと入らないように気をつけましょうね。何も考えずに弾いてしまうと 100% 小さな音になってしまいます。このシの音をスタッカードにならないよう、そしてくぐった後の5の指、この指を立ててしっかりとラを響かせる、それを意識していきましょうね。さあできてきましたか？さあこの次、ラソファソのところですね。ここはもうやり方がわかりますよね。高音を響かせ、ハモリを浅く打鍵する。そうです、慣れてきましたね。この次、続いての部分です。ラシドレ。ラシドレのこの部分。このラシドレは逆のくぐりが入ってきます。先ほどの降りてくるくぐりよりも少し難しく感じるかもしれません。さあこれは5の指を支えにします。しっかり5の指を立てて支えて、5の指の付け根から3の指を運び込むように、このように意識します。そして3の指が無事に C の音に到着した後は瞬時に力を抜いて、次に弾く4の指、このドのシャープと5の指、レの音に用意できている状態にしますよ。これがポイントになってきます。一度やってみますね。運
だ後もずっと力が入ってしまいがちなのですが、そうしてしまうと弾きにくいですし、音が急に硬くなってしまっていい音が響きません。準備も遅くなってしまいます。こんな感じにはなってはダメですよ。ガチガチにならないように常に脱力で気をつけましょう。この次のシドレドのところは今までの解説と同様です。手のフォームに気をつけて高音を響かせるよう5と4の指を深めのタッチ、ハモリは浅めのタッチで弾きますよ。さあこれで部分練習は終わりです。できるまで動画を止めて何度も何度も自分の指を確認しながら練習してみてくださいね。この部分練習ができれば全てつなげて弾いてみましょう。まずはゆっくりからでいいですからね。いかがでしょうか？できてきましたか？和音がぴったりと合っているように気をつけましょう。バラバラにはならないようによく耳で聞いてくださいね。慣れてくれば少しずつテンポを上げていきます。高音が響いていますか？中のハモリの音は浅いだけで弾けていますか？綺麗に弾けてきましたか？くぐりの部分が難しいのでそこに集中して何度も何度も練習してくださいね。これでカノンの3度の重音もバッチリです。いかがでしょうか？なんとなく練習するのではなく、しっかりと自分の指を研究しながらよく耳で自分の音を聞いて練習してくださいね。ためになったよ、効果があったよという方、またコメントお待ちしております。カナカナファミリー初のピアノソロ楽譜集販売中です。大変ご好評いただいており重版も決定しました。皆さんありがとうございます。この楽譜は私カナカナがピアノアレンジした人気曲ばかりを集めた一冊になっています。またこのようにカナカナワンポイントレッスンもついていますよ。ご興味ある方は概要欄にリンクを貼っていますので、ぜひご覧ください。また山の楽器さんで店頭販売させてもらっています。ぜひお立ち寄りくださいね。それではまた来週夜土曜日に頑張れ。